よしやっていきましょう。シャドウコリドー2、天の湯平。ということで、前回からね、検証が始まったんですけど、まだまだやらなければいけない検証がね、いっぱいあるんで、それをね、やっていきたいと思います。では行きましょう、スタート。これさ、あ、いけるわ、これ。これいけるぞ。これ助かる。これ最初からさ、ああこうなったし、これ最初からさ、26年式検知、ああそっか、1回でぶっ壊れたそれ持っていくことができるカルタがあるから、それを使って、しかもあんまり壊れないようにすれば護身用にもなるし、鍵の代わりにもなるぞ。これいいぞ。入ります。明かり消さない。あ、おお、ちょっと猶予ある、ちょっと猶予あるんだ。へえ、あれ、もうなんかもう一体いるな。見つかってる、見つかってる、見つかってるね。あー、やべ、あー、2体いる。2体います。え、ちょっと、すげー取れたか。じゃあやってみます。砂使います。触れる。で、この状態で撃ちます。あ、ダメージ入ったな。あ、倒れたね。うん、倒れた倒れた倒れた。怖え。まあ、ちょっとホタルやってみよう。オッケー。あ、いたいたいた。じゃ、この天使、ホタル屋の天使。ポンパクの用意はあるのか。あります。800。悪い。この26年式拳銃が効くのか、やってみたいと思います。いきます。ヘッドショット。いきます。あっ。え？え？なんで今の？消えた？一瞬消えた？しかも、へって、なんか、え？撃ってくれる？ポンパクの用意はあるのか。一応、せいぜい死なないように頑張るんだな。一応撃ってくれるんだね、このままね。いきますよ、もう一回。手を挙げろ。いきます。あ、消えたっていうよりも、なんだろうな、ノイズが走ってなんかなかったことにされてる。もう一回。出ちゃった。何もねえよ。持って帰る、あなたを。あんた持って帰ればコンパク3900円ぐらいもらえるんじゃないかな。閉店ガラガラです。マジか。ワープはできるって感じなのかな。ちょっとやってみようか。閉店で売ってくれなくなった。ああ、だったら買ってくれかさっき。いきます。あ、音聞こえない。ないよね。まあこんな検証は想定済みですか。てか、そもそもね、消える演出があるっていうことはそういうことだよね。ガチおこですよ。天使。これなんだろう、これは新しい新アイテムじゃない。これもでしょ。竜はあれだけど、じゃあ爆竹は？いきます。
爆竹を関係ないんだ、無反応ね。じゃあこれならどうだ。星の砂時計中に撃つぞ。行きます。ダメか、そもそも止まってないってことか。そういうことですよね。そりゃそうだよね。だって徘徊者じゃないもん徘徊者は時間止まるけど。そうしたらこれだ、2つ穴のろうそく。行きます、行くぞ。ファイヤー、ダメだそもそもそっちに行けないんだ。じゃあ行きますよ。もう一回使ったらゲームオーバーですよ。行くぞ。消しました。行きます。もう一回使うと、だよね。あれ、ここさ家がある、ここ壊せない。誰か出てきたりして。白間さん、コラおじさん。あ、でもあるね。ここなんだ、このタヌキ。行きます。ごめんあれ、止まってなかった。この鏡を撃ったら割れるのか。やってみたいと思います。どっちがいいんだ。こっちだな、こっち撃っと。行きますよ。割れるのか。行け、ダメだ、これは割れないんだ。でこっち側で、こっち側で撃ったらどうなのか。行きます。ん、あ、いや、これはバレたってだけか。これはバレたってことか。もう一回、あ、ダメだね。 OK、 あれ、なんかさあれ、なんか重なってますけど、どうしたんですか。あれ、なんか閉店と書いてるでしょあの閉店の後にこれやってるからか、同じデータでやってるからか。閉店天使です。ボンパクの用意はあるのか。あります。あ、タヌキがあれだった。俺はまだまともだ、まともだこれ、ある男の式1がアーカイブに追加された。え、こんなのあんの。本があったよ。なんか今本っぽいのあるなと思ったら、ちょっと待って、ちょっと見てみようか。アーカイブどこだ。あ、これだ、1だよ。1、大正9年、倉津高市、龍一、天野由平。私がその名を初めて聞いたのは11歳の時だった。実家の縁側で春風に当たりながら寝たきりの祖父を横目に一人将棋を指している時のことだった。突然祖父が口を開いた。天野由平へ行きたかったと。そこで生き別れた妹に一目会えたかったと。生き別れた妹、大正9年でしょ、結構前だぞ。ベータバージョンにこういうのあるわ。あ、まただ。生き足手記がどんどん増えていくぞ。なんだこれ、本がいっぱいある。2、そう言うと祖父はゆっくりとタンスの引き出しを指さした。その中には赤いサンゴの玉がついたかんざしが入っていた。祖父はもし私が祖父の妹に会うことがあれば彼女にそのかんざしを渡してほしいと私に頼むと、それが祖父の最後の言葉となった。へえ。
またあったぞ。アーカイブ3。天の湯平。私はどっかにそのような血があるのだろうと思った。しかし、父も母も学校の先生もそんな地名は聞いたことがないという。私は日本の地図や世界地図を引っ張り出して天の湯平を探した。が、いくら細かく探しても見つからなかった。私はいつの間にかこの謎の虜になっていた。それ世の不可思議についていつも祖父に問うていた私への祖父からの置き土産であった。まただ。4。それからというもの、私は古今東西のあらゆる書物を読み漁っては、天の湯平を探すことを日課とし、気がつけば齢は18となっていた。京都帝国大学へ入学した後も、私の天の湯平への探求心は、ますます強まっていった。3年も経てば、大学図書館の蔵書にもあらかた目を通してしまったが、依然として手がかりは何もつかめずにいた。あ、またあった式。そんな時、私は何かと理由をつけて東京帝国大学の保存書庫に保管されている歴史書の閲覧の許可を取り付け東京へと向かった。そして書を開くと、その一節に天の湯平の文字を発見した。私は何度も自分の目を疑った。ついに青春の全てを捧げた大いなる謎の尻尾を掴んだのだ。この時の興奮と衝撃は生涯忘れるだろう。で、その後だよね。どっちかっていうと、これなんだ。かすかな夜の泊まり木。コンパクを入手した際に得られるコンパクが増加する。その際、入手した量に応じて体力が少し回復する。遺骨のささやきが聞こえる。これだ。これ、この遺骨のささやき何かっていうと、以前ね、作者のね、白間さんのツイッターの方でキャンペーンやって出て、で、その遺骨、要は亡くなったっていう設定なんだけど、その際に亡くなった時のメッセージをね、まあ、抽選か分かんないけど募集してたんだよね。だからそれで採用された人の死に際のメッセージが表示されるようになる。死んだ後か。うん、これちょっと見てみよう。遺骨ね、そんな遺骨ね、そんなないんだよね。あ、これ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 だ。行きます。あ、クリックできる。ミントの遺骨がささやく。準備エンドしておけばよかった。ミントさんこれ集めたいね。ちょっとできます。塩タンの遺骨がささやく。バグばかりの人生、最後はシャドコイでさよなら。塩炭さんだ。俺のあるかな。ちょっと探したいな。ただこれ多分ランダムだと思うんで、なかなかね難しいよね。うん、これ多分ランダムだと思うんで、ちょっとこれだけを集めた動画撮ってみたいと思います。ただ全てを網羅することはできない。わからないんでね。データを集めないと何人の方のメッセージが採用されてるのか分かんないから、あ、これ出てない、このメッセージ出てるとかっていうのを全部網羅しないといけない。メモるか。止まってる。ちょっと近くに行ってみるか。もしもし、止まってる。どうしたの、何したの。一応トカゲあるから大丈夫。もしもし、手すごいな。触るよ、触っていい。撃っちゃう。いや大丈夫あ、ここ壁だ。止まってます。すっげえ、この分かるかな、この足なんて手か。一瞬太ももに見えるんだけど、こことかさ、ふくらはぎっぽく見えるんだけど手なんだよね。あ、あったね。
そしたらば、これ。これを、このね、二つ穴のろうそく。この二つ穴のろうそくで、徘徊者を炎で葬り去ることができるんで、これちょっと深掘り検証。で、こう。で、持って、怖いな。これ持っていきますよ。とね、ここ。こっちね。こっちはね、実はもう調べがついていて、ここか。うん。ここ。氷があって、かつこの光源。光源があるんで、またこれを入れ替えます。で、また買いに行きますよ。で、買います。あ、そっ、今入れ替えちゃってるから、開始電灯打って、二つ穴のろうそくを買います。高いね。うん。どうするかというと、今ね、二つ穴のろうそくが一個持ってて近くにあるんで、連続で徘徊者に聞くのかやってみたいと思います。だから2体呼ばないといけない。あ、来た。来たぞ。ちょっと変なところにやっちゃったけど。来たね。オッケー。行きますよ。今度は、これ転倒してすぐやっていきます。オッケー、連チャン、連チャンだ。いける。あぶねー。おお、すっごい。二人とも、炭とかしてしまった。超びっくりした。これさ、いきます。あ、ダメだ。ダメだね。うん。これやっぱ徘徊者じゃないから燃やせないんだな。いたな。水晶を使って、てる最中に二つ穴のろうそくが使えるのかやってみたいと思います。いきます。あ、ダメだ。なんかちょっとこのインディオブジョイトみたいな。あ、これ後ろか。こっち前です。これでいいんだよね。うん、オッケーオッケー。推奨中は使えないんだ。オッケー。で、今ね、ちょうどもう勾玉を入れて、あとはここ通ればクリアっていうところなんだけど、皆さん見てください、これ。二つ穴のろうそく。で、今点灯してる状態で、またね、消してつけると、今ね、命の灯火が残り一本なんですよ。ということは、死んでしまう。なので、死ぬ前にクリアしたらどうなのかやってみたいと思います。まずは消します。で、つけたらすぐ行きますよ。 F ボタンを押したらすぐ行きます。あー、死んだ。あ、しかもエス。どうなったの？S だけど、ゲームオーバー扱いになって、で、竜のヒゲに戻る、あの場所が行ってないことになってるね。で、いきますよ。で、これを、あ、動けるね。いらっしゃいませ。なん、ですから、お役に立てればいいのですが。あ、変える。やった。ここで一応今んところ、どうぞ。しぐれさん、天の湯平の親、しぐれさん、してお待ちしておりますよ。あれ、カルタが。あ、はい、お願いします。あ、よかった。あ、すべて買った後、カルタが、あ、カルタ貴重です、皆さん。テーブルのタイトル画面です。どうぞゆっくりお選びください。
マスターいる。シャドウコリドー2竜のひげ。はい、というわけで今回これで終わりたいと思います。もしねこの動画が良かったと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録、そしてたくさんのこういう検証をしてほしいっていうコメントもお待ちしております。このゲームのダウンロードは下の概要欄、説明欄に Steam のページが載ってるんで、製品版がリリースされるまでウィッシュリストに登録しておいてください。それでまた別のホラーゲームでお会いしましょう。では。